何者だ。見ればわかる。お前の強さ。柱だな。俺は赤座。鬼になろう。そうすれば、100年でも。もういい。本当にうざいな。そうか。術式展開。破壊さず羅針。鬼にならないなら殺す。やってみな。俺は辛い。耐えられない。腕が止めた。どうした早く見せてみろ。その程度じゃ俺はやれんぞ。お前の脳髄をぶちまけてやる。自分の力量さえ測れぬ者が見苦しいな。なぜ敵像を消すとも。どうした早く見せてみろ。こいつ。おやおや、まるで自分が生きてここから出られるみたいな口ぶりだね。次から次へと俺は今機嫌が悪いんだ。おっと綺麗だね。どこに誰かな。アマテラス。